ないとこ行っても、じゃあそんな幸せになれるかというと、問題は収入がある。問題は選手の名前じゃなくて、国籍がどこだったかですね。このような大学との連携っていうのは付属校ならではだと思っているので、このような講座などを大切にしていきたいと思います。今後大学に進む上で、どの学部に進むかっていうのを選ぶ機会があると思うんですけど、その時にこの学部はどういう活動をするのかっていうのを知りたいと思ったので、とても役に立ちました。それでは被告人は証言台の前に立ってください。名前は何と言いますか？太田徹です。空手は何歳頃まで何年くらい習っていたんですか？高校卒業するまでです。実際に道下さんが警察を呼んだこともありましたか？何回もありましたね。ミチアのアパートの前にパトカーが止まってて。被告人と道下さんの関係はどうでしたか？今回の裁判における論点は、被告人に執行猶予をつけることができるか。それで池袋で待ち合わせをしてお酒を飲んだんですね。はい。何時頃まで？自分と違う意見の人の意見に耳を傾けること、もし反対をするんであれば、それも感情的にならずに論理的にそれを反駁できること、そういうことって多分別に法律家とかにならなくてもどんな業種でも一緒なの で、そういう意味では模擬裁判やってると生徒さんたちってのは、それは本当学校先生がびっくりするぐらい頑張られますね。できちんとディスカッションして、ディベートして、自分の意見を組み立てて、で理由をつけて、で反対意見にもちゃんと反対してっていう。で今日も結局裁判員役の生徒さんたちの講義が50分ぐらいかかりましたけども、やっぱりそれが激しくやり取りされた結果なんだろうなという意味では非常に良かったなと思ってます。今日の模擬裁判は、実際台本を読んでやり取りする内容だったので、事前に喋る内容は理解していたんですけれど、本物の裁判は紙ではなくて人対人の勝負なので、実際にそうやって言葉を戦わせている検察官の方や弁護士の方は本当にすごい努力をされて難しいお仕事をされているなと思いました。法律にはそこまで興味があるわけではなかったのが正直なところなんですけど、人の人生、一人の人生をここまで左右できるんだなっていう、すごい力を持ってるんだなって思って、それで法律がもうちょっとしてみたいなと思いました。将来の夢が出版業に勤めることなんですけど、その出版業は多分人に物をいかにうまく使えるかとか、そういうことが大事だと思うので、今回の模擬裁判を通して人に物をうまく伝える方法を学ぶことができたと思うので、よかったです。柳下恵美と申します。今の仕事は化粧品会社で勤務しております。商品企画と拡販を担当しております。ほとんど3年間が部活動にほとんどの時間と力をかけたなというのが私の中でありますので、そこで出会えた先生とか、あとは自分の仲間、先輩後輩含めてですね、そういったところにいろんなことを一緒に学んで共有できたことが自分にとっては今でも財産だなと思ってます。貴重な3年間をもうフルに高校生という楽しい時間というか、自分のしたいことを思いっきりできたのは、安心して中央大学に行けるっていう、バックアップもあったからかなと思います。自分のできることとかやりたいことを一個に絞らない方がいいかなと思います。私今現在はその多様化事業ということで化粧品以外の部門の企画職におりますけども、もともとは入社してからずっとそれではなくって、現場の仕事を3年ほど行ったりですとか、単身で転勤でですね、神戸の方に
いたりですとか、まあ、そういったところで一見客には関係ないような泥臭いところも見たからこそ今の企画の仕事が見えてくるとか、他の人ではできないようなアイデアが浮かんでくることも多々ありますので、ぜひ広い視野を持っていくことが大事かなと思います。私は現在中央大学の商学部事務室で勤務をしております江尻雄一と申します。今、社会に出てもすごく自分の中で役立っていると感じているのは、やはり卒業論文 の執筆だったと思います。高校の時に、まあ、いったそういった一連の、順序立てて文章を書いたり自分の意見を発信していくっていう力を学べたということで、大変今も役立っています。一番のメリットとしては高校受験がないことだと思うんですね。なので、実は中杉は結構留学とかも充実していて、高校のうちから留学に行けたり、あとは簿記講座っていうのがありまして、高校のうちから簿記を中杉で学んで、それから大学でさらに勉強を重ねて会計士になったりする学生さんもいます。なので受験にとらわれずに何かこうやりたいことがあるという学生さんや、逆にやりたいことがないけどこれから見つけていきたいという学生さんにこそぴったりではないかなと思います。